いただきます。
はい、お願いします。5000円のかもしれん。お、すごい。ありがとうございます。はい。0%となっています。今日日中の予想最高気温です。海上では北東の風やや強く晴れでしょう。石川県能登は北の